んこんにちは、ももです。今日はいつもとちょっとアングルを変えて動画を撮っているんですが、今日はですね、久々に What's in my bag？ 私のバッグの中身をね、紹介したいと思います。前回のカバンの中身からね、ちょっとだけ変わってる部分もありますので、興味がある方はぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。まずは最近私がね使っているバッグはじゃーん、こちらのガストン・ルーガというスウェーデンのブランドのリュックを使っています。実はですね、これいただいたんですよ、ガストン・ルーガーさんから。でいただいてから2ヶ月くらい実は経つんですけど、それからよく使っているリュックです。私はですね、本当に荷物が多い人間なので、カメラとかもうパソコンとかも持ち歩くので、常に基本バッグはリュックが多いんですが、最近ちょっとおしゃれなリュックを探していた時にちょうどこのバッグをいただいてから、このバッグは結構きれいめな格好でもカジュアルな格好でも結構どんなファッションでも結構意外と合いやすいということで、こちらのリュックを最近本当によく愛用しています。とにかくね、このリュックすごくデザインがシンプルなので本当に合わせやすくて、こればっかり最近よく使ってますね。じゃあ早速カバンの中身を紹介していきたいと思います。まずはこちらのクロエの長財布です。これはね、お母さんがプレゼントしてくれたものなんですけど、それからよく使ってます。私長財布これが初めてだったんですけど、ちょっとね、やっぱり私小さい財布の方が好きっちゃ好きなんですけど、この色味とかこのデザインがね、長財布の中では結構私は気に入っているので、これがねちょっとクタクタになるまではね、しっかりね使い込みたいなとは思ってます。ただこういう長財布って小さいカバンの時だとちょっと入らないので、サイズ的に。なのでちょっとねお金貯めてちょっといいやつの小さいサイズのお財布もね欲しいなとは思ってます。長財布はねお札が曲がらなかったりとかカードとかがいっぱい入れられるので好きなんですけどね。そして次は私がね毎日持ち歩いている iPhone XS ですね。新しく iPhone ケースを変えました。ちょっとね久々に手帳型タイプの iPhone ケースにしてみました。こういう指にかけられる、引っ掛けられるタイプのストラップがついてる iPhone ケースが欲しくて、でちょっと大人っぽくっておしゃれなiPhone ケースが欲しいなって思った時に Amazon を見てたら、このね iPhone ケースがちょっといいかもと思って買ってみましたね。あとはね、ここに鏡がついてるので、化粧直しをねちょっとリップ塗り直したいという時とか意外とこれ便利で、これをね最近買い替えました、 iPhone ケースを。でもね、ちょっとね次に紹介するのが、これ前のお気に入りの動画でも紹介したことあると思うんですけど、じゃーん、こちらの iPhone ケース型のモバイルバッテリーも持ち歩いてます。充電なくなってきたなっていう時はこの iPhone ケースを外してこの iPhone ケースに切り替えるみたいな感じで、最近はこれを絶対持ち歩いてますね。旅行の時もそうなんですけど、結構普段使いでも使えるので、この iPhone ケース型のモバイルバッテリーはかなりすごく便利です。最近はねちょっとこれがないと不安っていうぐらい、これは絶対カバンの中には入ってるアイテムです。で次はじゃーん、こちらのこれもないと生きていけない AirPod です。これもねもう本当に便利。 Bluetooth タイプのイヤホンなのでコードレスで本当にいいですね。もうデザインもすごくいいし、他のコードレスタイプのイヤホンに比べて私一番これがやっぱり好きですね、本当に。でもなんだかんだ2年以上多分使ってると思うんですけど、最近ちょっと調子悪くてすぐ接続が切れたりとか、充電の減りが早いなっていう時があるんですよ。なのでそろそろ新しいタイプ出たじゃないですか、 AirPod 2が。なのでそっちにね切り替えようかなとか今思ってはいるんですけど、でもこれは本当に便利ですね。私今 MacBook
プロも使っているので、これでもね使ったりもできるので、Apple 製品使っている方とか iPhone 使ってる方はね、これは本当にぜひおすすめです。これもねないと困るやつですね。待ってね、そして次はね、じゃーん、こちらのスケジュール帳です。私は今までスケジュール帳をね持ち歩くということをあまりしなかったんですが、去年からスケジュール帳をちゃんと買って、毎月毎月自分のスケジュール管理をね手書きでするようになりました。前まで iPhone とかでスケジュール管理を実はしてたんですけど、やっぱりね手書きの方が見やすいし、頭にインプットをすごくするので、そういう意味でもちゃんと手書きで書こうと思って、はい、スケジュール帳もねちゃんと持ち歩くようになりました。で、今年の2019年のスケジュール帳いろいろ迷ったんですよ。どれ買うかもう本当に迷って、名前がですねトリンコというところのスケジュール帳を買いました。で、色味もねちょっとこのくすんだブルーがすごく気に入っていて、こう大人っぽいじゃないですけど、はい、なのでこれを買いました。で、薄くて、ちょっと大きめではあるんですけど、私はこう見やすいスケジュール帳が欲しかったので、ちょっと大きめのものをわざと買いました。中身もねすごくシンプルなので、自分でいろいろ書き込みたいっていう人はいいかなと思います。とにかく本当にシンプルなスケジュール帳です。ちょっと見せられないんですけど、このスケジュール帳に打ち合わせのことだったりとか、仕事のこととか、あと YouTube もどんくらい今月は投稿するかとか、YouTube の上げるネタをバーって書き込んでやってますね。もう本当に毎日見てます、スケジュール帳はなんか忘れちゃうんで本当に。で、最近ねスケジュール帳のこのアイテムといいますか、すごく便利だなと思っているものが、こちらのやることリストが書ける付箋が売ってるんですよ、無印良品に。これがねめちゃめちゃ大活躍していて、今私のスケジュール帳で今月やることとかやらなきゃいけないこととかをバーって箇条書きにここに書いて、終わったらもうチェック点入れていくみたいな感じで、はい、これねすごく便利です。なんか付箋なのでこうすぐ外せたりとかすることもできるので、本当にこれねめっちゃ愛用してますね。毎月毎月付箋めっちゃ貼りまくって、これでもうやることリストをバーって書いてはい、その毎月毎月目標としてることをね達成すべく、はい、一応書いてます。それが最後だ。今回紹介するのは本当にスタメン、私のバッグの中のスタメンを紹介してるので、他にも日によってはいろいろ入れ替わったりはするんですけど、最低限これだけは入ってるってものを紹介してます今。こちらのポーチはロフトで購入しました。もうねすごくシンプルなんですけど、結構このねポーチすごく使いやすくて、もうねずっと使ってますね、このポーチは。ここについてるキーホルダーはね、私オカミンコがすごい好きなのでオカミンコのキーホルダーと、あと私カードキャプターさくらもすごく好きなので、一番くじで当たったこちらのクリアキーホルダーを、はい、つけてます。もうねこういうクリアキーホルダー前飾ってたんですけど、最近はもうね使おうと思ってこういうカバンとかポーチとかにねつけてます。せっかくなので中身をね紹介したいと思うんですけど、まずはねこれがないとめちゃめちゃ困る除菌ウェットティッシュですね。もうこれは絶対入ってます。あとはもし何かあった時のための予備のワンデーのコンタクトレンズをここに入れてます。あとはコンタクトレンズがゴロゴロする時とか入れる前のこの装着液っていうのかな、目薬も入れるようにしてます。最近ねこれめちゃめちゃ気に入って使ってるんですけど、ミニットっていう韓国のコスメブランドがあるんですけど、 VT から出てるやつですね。そこから出てる練り香水です。チューブタイプの香水なんですけど、これがね半端なくね匂いが残るというか匂いが強いので、普通の香水つけるよりこの香水、練りタイプの香水をつけた方が匂いが持続するっていうことがあって、最近これをねよくつけてます。匂いがね01番の Give Me Love という香りです。この匂いはねどちらかというと本当に爽やかっていう感じの香りです。甘くはないです。匂いはなんかねハンドクリームみたいな感じでこうやってつけて、ここにね首元とかにつけてこすってこうつけたりするとすごい匂うんですよ。これ
なんかね、私が今まで持ってた練り香水の中でダントツで匂いがね、もうすごく強くて、なんか香水つけるよりもっと匂いするので、すごいこれ好きでね、最近本当につけてますよく。あとはメイク直しアイテムでもよく使うヨージアの油取り紙も一応ここに入れてます。専用のねケースっていうかがついているので、持ち歩きにもねすごく便利で、これも使ってます。そう一応これもね持ってるんですけど、最近ね前、ロフトの購入品の動画で紹介したかと思うんですけど、こちらのフジコの油取りウォーターパウダーってやつを買ったので、これも入れてます。正直ねこれちょっと大きいんですよね。もうちょっとコンパクトだったらなとは思うんですけど、せっかく買ったのでこれも使おうと思って、最近メイク直しをするときはクッションファンデみたいな感じなので、これをね気になるところにトントントンとこうやってやって、こうテカリとかを抑えてくれて、あと保湿もちょっとこうしてくれるやつなので、なんか保湿とテカリを同時に一緒にやってくれるので、最近これをねメイク直しアイテムとして使ってます。鏡もね大きいので、この状態でこのままメイク直しができるので、クッションファンデみたいな感じでできるということあって、これもねすごくいいんですけど、サイズがもうちょっと小さいの出ないかなって思ってます。でもせっかく買ったのでね、夏はこれをねちゃんと使い切りたいなと、思ってます。あとこれもないと困るっていうやつなんですけど、 RMK のトリートメントスティックです。美容液タイプのスティックですね。私の動画をね見てくださっている方はご存知だと思うんですけど、私本当に目の下の乾燥がすごくて、ちりめんじわにも長年悩まされていて、ここの目のここのね保湿は人よりもめちゃめちゃ気になるので、この RMK のこのトリートメントスティックをねいつも乾燥したと思ったらすぐここペペペって塗ってトントントンとして保湿をするようにしてます。もうねこれもうすぐなくなるんですよ。なのでねまたなくなったら買い直したいなと思います。だから意外とこういうサイズのものってポーチに入れやすいので、ささっとこう乾燥してるところとかを塗ることができるので、こういうの意外と便利ですよね。メイクの上から使う時とかは、手に取ってこうやってのせるといいので、すっぴんの時とか思いっきりもうこのまま直塗りでしちゃうこともあるんですけど、これ結構便利です。であとはね、その日によって変わるんですけど、リップとかも入れてますね。リップはその日その日つけてるものによっては変わるんですけど、セザンヌのこちらのリップスティックの501番のオレンジのカラーのリップは必ず入れるようにはしてますね。なんだろう、さっと塗れるしリップクリームみたいな感覚で塗れるので、あとティントタイプで色もちょっと残るのでこれも入れてますね。あとはね最近ちょっと購入したクラランスのこちらのリップオイルかなのミントも入れてます。私はいつもリップクリームの代わりに外出してる時とかこれをさっと塗ると潤うし、ぷっくりとした唇にもなるので、あとこれのミントはねちょっと若干スースーするんですよね。清涼感がちょっとあるので、暑いね今のこの季節とかはこのリップ塗るとちょっと涼しい感じがするので、これも一応入れてます。はい、というわけでこのポーチの中身は以上です。私のね最低限なメイク直しアイテムがここにあります。なんか日によってはなんかプラスでこうまた入れたりとかはするんですけど、基本的なものはこの今紹介したものですねが入ってます。はい、というわけでいかがだったでしょうか。久々の私のバッグの中身を紹介しました。ちょっと中身が変わってたりするかなとは思うんですけど、はい、こんな感じですかね。今回紹介したスウェーデンのブランドのガストン・ルーガというこちらのリュックの詳細は下の概要欄の方にリンクを貼っておくので、気になる方はねぜひこちらのバッグの方もチェックしてみてください。本当はね手提げのバッグとかを持ち歩きたい時もあるんですけど、なんか本当に荷物が多くてもうリュックばっかりになってしまってはいるんですけど、やっぱりねリュックが本当に楽だしたくさん入るので、私はリュック派ですね。
最近ねガチのカメラバッグというかカメラリュックも買ったので、機材入れる時とかの、そういう紹介もねしようかなと思ってます。なので次のカバンの中身の紹介は What's in my カメラバッグみたいな感じで動画を撮ろうかなと思います。少しでも参考になれば嬉しいです。それでは最後まで動画を見ていただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。そして私は Twitter と Instagram もやっていますので、もしよかったらぜひフォローもよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。終わり。よいしょ。If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a